はい、どうもかいです。今回はね、ダブリングについてお話ししたいと思います。ちなみにね、この今映ってる映像は最近新しく買ったインターフェースを開封してる風景で、本編とは全くね、何ら関係ありません。すいません。はい、で、ダブリングっていうのは誤解を恐れず、まあ、本当にね、ざっくり説明すると、同じフレーズを2つ重ねることを言うんですけど、今回もね、前回のメロダインの、まあ、見てくれた方はほぼいないかもしれないけど、メロダインのね、動画のように素材を用意したんで、まあ、それによって、ダブリングによって、どんな効果が作れるのか、っていうことを、まあ、テーマに、やっていきたいと思います。で、ダブリング自体、そんなに難しいテクニック、そんなにっていうか、まあ、普通に全然ね、簡単なテクニックなんで、まあ、初心者の、ね、方でもすぐに、まあ、自分の音源とか、まあ、歌ってみただったり、まあ、いろいろあると思うんですけど、まあ、すぐにそういう場面でね、使えると思います。で、意外とね、このダブリングっていうテクニックなんですけど、プロの方もね、こう、すごいよく多用してるテクニックなんで、まあ、ぜひね、こう、今回の動画で覚えてもらって、こう、ミックスの幅とかをね、こう、広げてもらえたらなと思います。で、今ちょっと動画もね、なんかシールが全然綺麗に剥がれなくて、こう、ちょっと、イラついてます。まあ、イラついてはいないのかな。頑張って綺麗にね、撮ろうとしてるんだけど。で、今マイク、まあ、ちょっとね、小話として、マイクが届きましたってやってるんだけど、そう、マイク、意外とね、その、湿度に弱いんで、こう湿気を吸ってくれるなんかをケースに入れといてくださいという大事なね、動画でした。はい、では本編の方どうぞ。はい、というわけで、まずはノーマルの状態の歌を聴いてください。さよならだけだった、その一言で全てが分かった。はい、で、ダブリングっていうのはこれに同じように歌ったものを重ねるんですが、重ねると、こんな感じになります。さよならだけだった、その一言で全てが分かった。なんか声に厚みが出る感じがしませんでしょうか。あとね、モジュレーション系のエフェクトをかけてる時みたいな感じで、声に揺らぎが出るっていう効果があります。これがダブリングです。ちなみに、トリプル、3本重ねると、まあ、さらにね、声の厚みが増します。さよならだけだった、その一言で全てがわかった。はい、ちょっと今ね、うっすらめでかけてるんで、そんなにわからないかもしれないんですけど、まあこれがいわゆるね、ダブリングの強みといいますか、まあ声の厚みが増す、まあ密度が増すっていうことですよね。はい、そして、まあダブリングといえばね、今年めちゃくちゃ流行った曲で、まあダブリングがすごい多用されてる曲があるんですけど、まあ皆さん、あの曲かな、ピンときてる人もいるかなと思いますが、そうです。そちらが、白日ですと。キングヌーさんの白日も前編にわたってダブルがめちゃくちゃ使われてて、まあノーマルだと、時には誰かを知らず知らずのうちに傷つけてしまったり、はい、まあこんな感じなんですけど、ダブル入れるとめちゃくちゃそれっぽくなります。時には誰かを知らず知らずのうちに傷つけてしまったり、失ったりして初めて犯した罪を知る。はい、なんかめっちゃそれっぽいですよね。まあ、ちょっとね、今縦がずれてたりとか、まあ、歌のクオリティが今一つっていう感じですけど、まあ、それっぽさはね、すごい表現できてると思います。はい。で、夜かけの方に戻りますね。で、実は今ね、全部ボーカルトラックをセンターで鳴らしているんですけど、このダブルとトリプルのトラックをL と R っていう風な感じでパンを振ってあげますと、
一回センター消しますね。パンを振ってあげると、さよならだけだった、その一言で全てがわかった。まあ、これなんかよくハモリなんかで多用されてますよね。まあ、されてるんですけど、まあ、主旋律が真ん中で鳴ってるのに対して左と右にパンを振ることでメロラインとハモを分離して綺麗に聞かせることができるっていう感じの、まあ、テクニックですね。で、まあ、こういう感じで3本、メイン、ダブル、トリプル3本収録した時に、まあ、センター復活させてあげて、こう真ん中からも鳴るし、もう L と R からも鳴るっていう状況を作ってあげると、まあ、よりね、こう広がりと厚みが増します。さよならだけだった、その一言で全てがわかった。はいね、こんだけね声の厚みがあればね、どんなオケ負けない通る声というか通るね歌が作れるかなと思います。でさらにラップなんかの曲にすごい多いんですけど、ダブリングの応用で強調したいフレーズとか言葉なんかをダブってあげると、さらにねいい感じになります。いい感じってどんな感じ？さよならだけだった、その一言で全てがわかった。ちょっと今分かりづらかったね。この LR がちょっとでかいのかな。ちょっと待ってか、一回ミートするか。もう一回聞いてください。さよならだけだった、その一言で全てがわかった。はい、こんな感じでね、ね、いい感じになります。ちなみに僕は普段センターで声を重ねる時をダブルって呼んでて、 LR でその撮った、ね、チャンネルを分けて振るパン振る時はダブリングっていう風な使い分けで呼んでます。はい、いかがでしたでしょうか。ちなみにね、今までのものは全部こう同じように録音して重ねるっていう方法でダブルないしダブリングを作ってたんですけど、まあめんどくさがりのあなたに朗報です。実はね、こう楽にダブルを作ることが、まあ、できるんですけど、まあ、DAW のソフトを持ってる人は、まあ、全員なんかしらね、こう初期のプラグインとかで持ってる、まずディレイっていうプラグインを使ってやる方法をご紹介したいなと思います。はい、でまあ何でもいいんですけど、まあ、ディレイをねこう適当にインサートします。まあ、全然鮮度でかけてもいいですし、まあ、インサートでも、あ、でもインサートするときはこのドライウェット、まあ、ミックスどれぐらいの割合でこのエフェクターをかませるかっていう、ドライウェットのこうつまみとかがついてる、まあ、ディレイの方がいいです。でこのディレイで、とりあえず僕は今プリセット、あ、そうだ、これモノからステレオにした方が分かりやすいかな。とりあえず僕はこのプリセットで、まあ、コーラスってやつを選びました。で、これはまあ別に何のディレイでもいいんですけど、とりあえずディレイのそのディレイタイムをまあ4ミリとか、まあ7ミリとか、まあそこら辺、まあすごい小さいディレイタイム。7ミリセック。あとミリセックっていうのがちなみにこうミリセコンドの略なんですけど、1000ミリセックが1秒なので1000分の1秒の単位のことをミリセコンドと言います。はい、まあちょっと分かんなかったらねググってもらって、はい、でとりあえずこうディレイをかけて、まずウェット、完全にこうディレイの音だけ流すと、さよならだけだった、その一言で全てがわかった。まあこんな感じになっちゃうんで、まあ、少しねこう原音と混ぜてあげると、まあ、ダブルっぽい感じになりますね。さよならだけだった、その一言で全てがわかった。
はい、どうですかね。ちょっとパソコン重いな。まあ、こんな感じでね、ディレイかけると、まあ、簡易的にではありますけど、ダブルが作れますと。まあ、でもこれ、すんごい楽なんですよ。この、録音するってなると、例えば語尾の長さをどれぐらいとか、すごい気にしないといけない。ですけど、まあ、これはもう同じ素材使ってるんで、もう、プラグイン挿すだけ、すごい楽。なんならピッチ修正とかもいらないし、まあ、こっちの方がね、すごい楽。でもどっちかっていうと、これはこう、コーラスとか、こう、揺らぎを与えるこう、雰囲気を出すときに使えるダブリングの方法。なんかさっきみたいに声の厚みを出すってなってくると、実際にこう、2つ録音して重ねるよりも厚みは出ないです。なんでこう、ダブリングをやるにもこう、適材適所、エフェクトでかけるのか、実際に歌うのかっていうのを使い分けていただけたらなと思います。で、あと一つだけね、こう、ちなみにダブリングのエフェクトを紹介するんですけど、確かね、これ無料だったはずだな。誰でも使えるはずなんだけど、アイゾトープっていう、まあ、会社から出てるプラグインで、ボーカルダブラー、まあ、そのままね、ダブルを作り出すっていうプラグインがありまして、これがね、すごい結構優秀なんですよ。ちょっと聞いてみてください。さよならだけだった、その一言で全てが分かった。これはね、すごい重宝します。で、プラグインの内部でこれいろいろ処理をしてダブリングを生み出してくれるんで、まあ、超絶便利。で、まあ、このアイゾトープっていう会社以外にも、まあ、いろんなね、こうダブリングのエフェクトプラグインを出しているところが、まあ、いくつかあるんですけど、結構ね、音のキャラクターが違うんで、まあ、いろいろ試してみると面白いです。すごいこう、有名なところでいくと、Waves のダブラーっていうのは、すごい人気があるというか、まあ、マストではないか。まあでも、有名なね。僕は結構この、センターのこの音、これ L の音、R の音、センターの音ってあって、これオンオフとかできるんですけど、僕は結構センターの音消して L と R から出すっていう風にやってますね。よいしょ。さよならだけだった、その一言で全てが分かった。こんな感じでね、ちゃんと L と R からなってますっていう風に聞こえてくれるんで、まあ、結構便利です。まあただ、プラグインでダブリングを生み出すとどうしても左右の広がり感っていうのは実際に録音するときよりは出てこない。なぜかっていうとやっぱりね、ファントムセンターって言って全く同じ素材を LR で振って流しちゃうと真ん中から聞こえるっていう現象がありまして、まあ実際ね、ちょっとやってみようかな。トラックを複製して試しに。はい。で、複製したトラック、このボーカル、DUP1 って書いてあるやつ。これ複製したトラック、全く同じトラックを複製したんですけど、こいつを、まあ、試しに右側に振ってやって完全に。で、こっちを左側に。ちょっとエフェクトはオフにしとこうかな。振ってやって、流します。さよならだけだった、その一言で全てが分かった。あら不思議、真ん中から聞こえるんです。そうなんですよ。こう、全く同じ素材を使って L と R で振っても、こう真ん中から聞こえてくるんですよ。で、ダブラーのエフェクターを使うってことは、同じ素材をこう、どうにかうまくやってダブラーに聞かせてるってだけで、同じ素材なんで、どうしてもやっぱ真ん中から鳴ってる感じがすごいしちゃうんですよ。なんで左右の広がり感があまり出ないっていう結果にね、つながってきちゃいます。なんで、まあ左右の広がりを作るときは、まあさっきみたいにこうやって実際にね、作ったやつを L と R に振ってあげて、
さよならだけだった、その一言で全てが分かった。こっちの方がねやっぱりこう、あ、左右っていう風にね、こうすごい広がりが出てくると思います。はい、というわけでこんな感じでね、今回の動画はここまでにしたいと思います。最後までご視聴してくれた方ありがとうございます。ぜひねコメントなんかでこう感想とか質問とかねしていただければ嬉しいです。はい、あとね、あ、そうそうそう、こんなこと気になってたんだけど動画にしてくれませんかっていう、こうそういうのもねお待ちしておりますんで、ぜひね YouTube のコメントでもいいし、まあ、Twitter の DM なんかでね僕に送ってくれても大丈夫です。はい、では、いいねとチャンネル登録よろしくお願いします。今回はここまで。